ンアウトランナー二塁。のかもわからないですよね。さあ次のボールどう考えるでしょうか。次が6球目、ワンアウトランナー二塁。キャッチャーまたインコースだ。第6球を曜日の昼ラブ、皆さんラブを
of us will talk about フォアボール、大島これを確認。それからまあ黒だとですね、エンジン黒だと入れて色もですねちょっと茶色になりますけれども、でそれで専用のボールに入れて本当に意外ですが、なんかゴルフは打つときはみんな静かに来て、なんかそのギガントがなんかようあるじゃん、今ライン漫画で。でその時ちょっとライン漫画の見ようで見てたなんか YouTuber でさわかありがとうございます。関原からね声が出てて声が通る。さすがですねちょっと離れましょうかね、前に。いや、多分ちょうど松本さん、はい。全国に響き渡